皆さん、こんにちは。あやぶちゃんです。最近ですね、3日前ぐらいに、なんと、自転車のあおり運転がありまして、ちょっとね、そのことについて、ちょっと僕から話していきたいと思います。まあ、実は、自転車の、あおり運転が、自称ひょっこり男と例えられてるんですよね。車道の中央付近を、まあ、なんとかかんとかしない、ちょっと漢字が読めないんですけど、ちょっとそこはご了承ください。徐行しながら、自転車を走り、突然対向車線を走る車に向かってひょっこり飛び出す、そして寸前のところで急ハンドルを切る男、まあ男。まあなんと、危険運転を繰り返したとして、33歳の男性が逮捕されたという、まあ事例があって、まあその男性は再逮捕され、もう過去にも、すごい自転車の煽り運転やってたんですよね。まあちょっとね、僕から感想で言うと、やっぱり僕はね、今、やっぱり現場、仕事働いていて、僕毎日自転車、スポーツバイク通勤で通っているんですよね。いやー、ちょっとね、思ったことは話したい。いやー、まあ、せっかくさ、自転車で行けてんのにさ、自転車の評判を落とすのはね、ちょっと人間として良くないですし、もう社会としても許せないことです。もう煽り運転自体もう許せませんからね。あと去年の夏ぐらいに、高速道路で、なんか車同士のトラブルで、なんと煽り運転で、で、降りてきた男性が、被害男性に対して、こう、鼻を、まあ、鼻の骨を折るような、まあ、まあ、傷害罪として、まあ、逮捕された事例もあって、まあ、もう本当ね、煽り運転もうやめてほしいです。はい、まあ、そんな感じです。まあ、自分もね、交通ルールにはもっと気を、まあ、毎日のように気をつけていますし、まあ、これからも、絶対気をつけるように心がけます。はい、そんな感じです。煽り運転はね、もう、ただ損するだけです。皆さんも安全運転で行きましょう。ご視聴ありがとうございました。バイ。